ちょっとじゃあ俺今からちょっとカッコつけるんで。あ、どうも今日はよろしくお願いします。そんなとりあえず早速準備していきましょうか。今リアカーの方に今からお酒とソフトドリンク、トニックウォーターとかコーラとかを詰め込んでいくんでちょっと案内します。お願いします。はい、まずこっちが氷だ。氷をここに入れとって、氷が溶けたらうちは営業終了です。今日はちょっと曇ってますね。自分が店長で自分がオーナーだから、準備するときに歌っててもいいし、やってるときに好きな音楽ビートルズかけてもいいし、ボブ・ディランかけてもいいし、何でも自由が利くっていうのが最高だね。最高です。その時の気分、長渕がいいと思う時もあればビートルズがいい時もあるし、タイヤがねすり減ってるからブレーキがねブレーキあるの？ブレーキはない。もう自分でこう、あ、やばいと思ったらこうやって止めるしかない。全部自分や。この間は辺そう信号越えて100くらいで営業して、若い男の2人組が来てくれて、世界一古い酒っていうのを紹介して。世界一古い酒って何だと思います？蜂蜜でできてるやつじゃないですか。そう、ミード。そう。なんかワインとかウイスキーとかね、やっぱなんかすごい歴史があるように思えるけど、実はその蜂蜜と水を発酵させただけのミードが一番古いっていうか、そうたまたまその現地の人が虫苦手やね。今日はそのミードを持ってきてるんで、絶対。今日寒いからホットカクテルにして飲もう。ワインクーラーっていうものをお作りします。はい。手がないでこれ。フッテージがいつもアーケードとかの下でやってるんですけど、鶴橋の商店街とか、じゃあ桃台の方に行ったりやとか。6月に栃木県っていう地元を追い出されて、そう親に「俺バーテンダーなりたいわ」って言ったら「家出てきなさい」って言われちゃって。親がお酒がすごい嫌いな人で、バーテンダーっていう水商売のような、だからもう親にはもう早く出てってみたいな、1週間以内に出てってって言われて。ようこそ大阪へ。いや本当に楽しいよ。本当にご飯が美味しいし安い、何にしても安い。もう一個寒いって言ったけどまだ夏だよね。ヒッチハイクってなかなか乗せてもらった瞬間にこう撮れないじゃないですか。乗ってっていいよって言った瞬間にカメラ起動しとったらね、なんか遅いし邪魔やし、乗せてもらった後になんかこう自分で喋っとって、なんかどんな人に乗せてもらいましたとか、でもなんかそれがリアルじゃなくて、遠いとこを取りきれないっていうのがあって、なんかちゃうなと。北海道が台風来てて行けなくて、だけ夏休みで行ったんですよ。で40日間でもう弾丸やね。なんか日本を一周したかったっていうよりかは家出したくて、あたかもバックパッカー風にね。全然ちゃうけど、ここ左っす。
こ左に。はいよ。一人暮らし？今はシェアハウス、バーテンダーと僕とあと一人営業マンうん。やってて、めっちゃ見とる。見るよ。外人と言われてもなんじゃあれともっと目立つからな。それプラスでこんなそうそうそう。よくわからん理由かと。絶対見ちゃうもん。で最初の頃は恥ずかしくてブルーシートかぶせてここまで持ってってたんですけど、なるほどね。めんどくさくなっちゃった。これを見て嫌だと思ったら来なきゃいいし、気になるんだったら来いやみたいな。ある意味このバーのいいところはそういう普通のファミリーレストランとかと違って安いから来るんじゃなくて、なんか気になるし興味があるから来るって人が来るから、来た時点でなんかもともとこれに対して嫌味を持ってくる人だとかそういうのがおらんくて、みんな好感を持ってくるわけやから、うん。話がねこうそうだね。明るい方向に進める自分があってね、そうやっぱりいろんな人が来るけどだな、僕みたいに若い男も来ればおっちゃんとかやっぱ鶴橋ってエリアがねそういうおっちゃんたちが多いから、ここを左に曲がり、4ヶ月来てもう彼女できてんの？大阪の彼女じゃなくて、そう埼玉で、へえ。埼玉のヒッチハイキングしながら捕まえた。彼女。そうマジで？本当にそれわお乗せてくれた人やね。わお。まさか当てられるとは思わなかった。いろんな意味で乗せてくれたやろ。おいうん、警察に言われたりか。あそのまだだそのやってることで怒られたことはないですね。なんかお客さんとかがめっちゃ酔っ払って発狂してなんか警察来ることはあったけど、うん。もう普通やってる分には、まあ、どうなるかわからんけどまあなんか僕もまだ18やからお酒は営業中は絶対飲まないようにするし、うん。もしもあるからね。よし、じゃあ準備していきますよと。これ地元のおっちゃん。こうやってね、いつもヒッチハイクで物を仕入れに行ってそれでちょっとロシアのマトリョーシカみたいにもう一個出てくる。マトリョーシカ。こんばんは。でもこれが難波の方やったら今度はヤクザとかのモデルで、桃谷はなんかヤクザの人がお客さんとして来ておもろいからなんかあったらいいやみたいな感じで、まあいいんか悪いんかよくわからんからとりあえずええかと、なんかこう一人二人のお客さんとこういうちょっと街の片隅で喋りながらこうやれたら楽しいかなと思ってて、よいしょ。ゆくゆくはお店を。お待たせしました。ワインクーラーです。ありがとう。お金先じゃなくていいの？はい、飲んでみて、なんか一応美味しくなかったらお金は取れない。どうする？大阪の人はめっちゃまずいとかいや言いながら。全然いいです。いただきます。おお、そうなんや。でももしなんかちょっとなんか怪しそうやったらファミマ行こうと思いながら。男前で思わへんかっねたよ。ね。やった。怪しいもんではないんで。今日金曜日ですもんね、それに。香りがいい。よいしょ。可愛いですね。このクマちゃんが可愛くて購入して。なんかメープルシロップに出てきそうな。本当にそう。リード普通にホットにしてお湯割りとかじゃなくて、
そのまま。その前大丈夫ロですか？ックでロックというかロックじゃなくてもストレートでストレートでやけどせんように乾杯でも20になったら一緒に乾杯させてもらいますでやっぱやってるだけ怒られたらまだしも Nice cup of mead. 僕が飲んでて怒られると中で言ってる中でまあまあ。いや、めっちゃくちゃうまい。あっちぐらいあ、そう、やけどもせえへんぐらいのちょうど。で、その途中まで名古屋から広島までは友達2人で旅しとって、で僕がどんどん遊んじゃったもんやから2人の財布に180円しかなくてこれは今夜うどんも食えないなとこれ歌うしかねえぞっつって俺の数少ない大阪の友達僕のサイトとあと1人おってでそいつも呼んでそこの道頓堀橋のとそれこで何を歌うの？自分でもオリジナルを作っとって今夜わかめうどんを食べたいっていうこっち聞いててめっちゃ恥ずかしい隣によって1時間半くらいこう撮っとって2人でやって1番5000最初2人で歌おうって言ってたんですけどそのわかめうどんを歌った時にもう相手が俺のこと嫌いになっちゃって正直そこがなければずっと2人で旅しとったんですよ何時までやってんの？今日みたいに今日はねホット食ってるばっかだから氷減ってないけど暑い日とかでガンガン氷使って注文された時は氷なくなったら終了なんで12時で終わる時もあるしでも僕はすごい夜弱いんで1時ぐらいバーって、やっぱ正直娯楽じゃないですか。パチンコとか競馬とかそういうギャンブルと同じように娯楽なんですけどたかが娯楽だけどこの娯楽がなんか誰かのそういうお客さんの心を癒すやとかこう一杯飲むだけでちょっとリフレッシュして明日から頑張ろうという気持ちさせれるそういうお客さんがいる限りこういうバーの文化ってずっと続くと思うしその文化はまあ18でね若くて全然勉強も未熟やけどつないできながらこうお客さんをこうね今日みたいにこう動画映っとったけど全然会うはずがなかった人たちをこうつなげていけたらおもろいなとそのきっかけがお酒やったりだとかピザやったりとかいろんなあると思うけどそのきっかけをまた僕が作っていけたらもっとおもろくなるんじゃないかなと思うんです、そういう願いも込めて店名をラブ&ピースって名前にしとるんでそういっぱいねなんか世界情勢がどうとかコロナがどうとかいっぱいあるけどグラス一杯こう片手にさなんかみんなでわーいって笑って飲めればそれこそが一番平和でしょと一人一人がその心に平和を持ってたらあっという間にねみんなが平和やったらさ世界みんな平和やんでも超シンプルなことやなと思ってて一気に大阪の外のアメリカとかさ世界の外とかまでは全然分からんけどとりあえずこの大阪のこの地区でホットなやつらを増やしていきたいなと思ってますこの動画を見ていいなと思った人はぜひうちに飲みに来てくださいアパカルプスジャパン見たって言ってくれたらちょっと一杯サービスするんでこれでねなんか YouTuber でめちゃめちゃ有名になっちゃったら大変やけどみんな一杯だけ飲んで帰るとかまあもうサービスするんでぜひぜひこれを見ていいなと思ったらこの大阪の鶴橋のエリアでねこの営業日も不定やし時間も決まってないし場所も決まってないんですけどまあ一応その概要欄とかに K の日記っていう名前で Twitter と Instagram やってるんでまあそこフォローしてくれたらピンポイントの場所は載せないにしてもまあちょっとね大体この辺でっていうのは言うんでお客さんとかくれんぼしてるつもりなんでぜひ探してなHey, so that was Kay. What do you think? Not really your typical salaryman, Japanese suit and tie image, huh? Kind of a free spirit, cool guy from up north. Come all the way down here to Osaka to be a bartender. I wish him good luck. I'll put his links to social media in the description. And if you're ever in the area, try to find him.